皆さんこんにちは。横尾忠則現代美術館の鈴木です。本日は横尾忠則の肉体派宣言展をご一緒に巡ってまいりましょう。今回の展覧会には肉体派宣言というタイトルをつけました。横尾忠則さんは頭を使って芸術を創造するのではなく、肉体が赴くままに創造するっていうことを重視しています。1980年代初頭のいわゆる画家宣言以降、その画業っていうのは40年以上にわたるわけですが、そのたくさんの作品の中から今回は体の動きがよくわかるもの、横尾さんの身体性がよく現れた作品っていうのを集めました。それが最初のパート、描く肉体です。それからモチーフとしてもいろいろな身体、体っていうのがありますので、それらに注目するのが次のパート、描かれる肉体です。それから肉体がなくなった世界について考える。それが最後のパート、肉体を超えてです。この3つのパートから今回の展覧会は成り立っています。最初に皆さんをお出迎えする作品はこちらの赤い叫びという作品です。1983年に光のアート展っていうのがありまして、その時に横尾さん電気仕掛けの作品を作っておられます。この会場には1983年に作られた同じような電気仕掛けの作品があと2点あります。で、いわゆる電飾ですね、電球がいっぱいついていて、忠則横尾っていうのが光ってますけれども、モチーフとしてはコルドラへの道という、西部劇映画、アメリカの西部劇の映画のスチール写真から撮られてるんですが、ここで一つ見どころなのは大胆な筆の動きっていうのがよくわかる作品になっていて、女性の口から赤い叫びなのでうわーっていう声なのかもしれないんですけれども、塗り重ねられたその赤い部分、血にも見えるようなこの勢いある表現っていうのが面白いかなというふうに思います。こちらの作品はそこにタイトルが書いてありますけれども、草薙の剣です。日本神話をテーマにした作品で、大和武だと思うんですけれども、それが振りかぶった姿が描かれておりますが、この作品の魅力の一つはおそらくこの辺りの激しい筆致ではないかなと思います。荒々しい筆触、それから感情をぶつけたような、横尾さんにしてはちょっと珍しいと言ってもいいんですけど、下半分だけ見るとちょっと抽象的なというか抽象画のようにも見えるその荒ぶる表現っていうのが特徴の一つだと思います。この作品は鏡を貼り付けているのも面白いポイントかなっていうふうに思います。1985年の作品でパリビエンナーレという国際的な大きな展覧会に出品された作品の一つです。この度の展覧会では制作年順とかあるいは技法の別に分けるのではなくて、それらをごちゃ混ぜにしてランダムに展示するっていうことをしました。それによってたくさんの作品に共通する筆の揺らぎとか即興性っていうものを見て取っていただければありがたいかなと思います。こちらの作品は2008年に描かれた作品ですが、これは兵庫県立美術館で公開制作、多くのお客さんが見ている前で横尾さんがその前で描くっていうのをやった時の作品です。で、この時に横尾さんちょっと面白いことをしてまして、PCPPP っていうんですけども、パブリックコスチュームプレイパフォーマンスペインティングっていうの頭文字を取ってるんですが、実際にお客さんの前でやるときに横尾さん自身が仮装して別の職業の人に扮してやるっていうことを初めてやった時の作品です。で、その時に工事現場の作業員さんの服を着て、美術館の中なんでそんないらないんですけど、
反射板がついていたりとかヘルメットもつけて描いておられる写真が残っておりますけれども、絵描きとは画家とは別に、肉体を駆使するそういった職業の人に扮してなりきって描くっていうそういった試みをした時の作品です。今から10年ほど前、2015年に横尾さん突然耳が聞こえづらくなって、今も続く難聴の影響で耳だけじゃなくて他の感覚もぼーっとしてくる上に長年絵を描き続けた結果、腱鞘炎なんかになって、手が痛くてですね、うまく筆が震えないっていうような、いろんなことが積み重なって背景と、描かれたものが溶け込んでいくような、ちょっと境界が曖昧になるような作品っていうのが生み出されることになります。で、それを、そういった作風の変化、横尾さん自身の、肉体の変化と言い換えてもいいかもしれませんが、そういったものを、横尾さんはポジティブに捉えて、自分にとっては新しい絵ができたっていうことで、横尾流の朦朧体っていうふうに名付けました。この壁はですね、そういった横尾流の朦朧体の作品を集めた壁になっています。いわゆる画家宣言です。グラフィックデザイナーから画家に転向して初めての個展に出品された作品の一つで、グラフィックデザイナーの時に小さい画面でやっていた横尾さんが急にですね、今回の展覧会で一番大きいのはこちらの作品なんですけれども、急にこういう大きい画面とですね、格闘した後っていうのがよく見える、そういった作品で、色もすごく鮮やかで美しいですし、横尾さんは自分では気持ちが先行して技術がついていかないっていうふうに、おっしゃってはいるんですけれども、この大胆な筆使いとか、色もそうですし、何よりもその大画面にチャレンジしているっていうことが、私はこの作品の魅力じゃないかなっていうふうに思います。こちらの作品も最初にご覧いただいたのと同じ電気仕掛けの作品で、大胆な筆使いに加えて結構厚塗りの部分もあって、よく見ていただくと、いろんなものが貼り付けられています。たくさんの骨、カミソリだとか本当にいろんなものが画面にいっぱいありますので、ライゴーズっていう作品なので、ここに、お迎えに来た仏さんがいらっしゃるんですけれども、それ以外にもですね、いろんな色とりどりの筆致っていうのも見どころかなと思います。それで何よりもこの音と光がですね、ランダムになります。すごいびっくりしないでください。はい。こちらの作品の特徴は何といっても切り裂いたキャンバスを直接たくさんカンバスに貼り付けているっていうのがあるんじゃないかなと思います。なんか飛び出してるんですよね、かなり。こちら側に向かってくるようなたくさんくっついているのがわかります。で、タイトルは安らかに眠れで、その頭文字を左右反転にして RIP というふうにつけてます。で、この辺には横尾さんが敬愛する画家、ピカソだとかジョルジョ・デ・キリコといった人たちの顔が見えます。こちらでは2019年にこの美術館の1階で横尾さんが公開制作をした時のビデオとその時に描かれた作品を合わせて展示をしています。観客の目の前であっという間に絵が出来上がっていく、そうした即興性が一番よく現れたものでもありますし、先ほど少しお話しした朦朧体をちょっと先取りするような表現にもなっているかなと思います。こちらに並ぶ3点は、この2つは1983年の作品、あちら側にあるのは2021年、比較的最近に描かれた作品です。
で40年近く制作年には隔たりがあるんですけれども、どことなくこう筆使いとか似てるとこもあるんじゃないかなと思って、あえてですね並べてみました。皆さん見比べてですね、楽しんでいただければと思います。今回の展覧会は絵画に焦点を当てるもので、横尾さんのポスターとしては唯一この作品だけが出てるんですけれども、どうしてこの作品が出てるか、もうお気づきだと思うんですけれども、肉体派宣言と書いてあります。展覧会のタイトルはここから取っています。フロアを一つ上がって3階にやってまいりました。2階では描く肉体、横尾さんの肉体っていうもの、身体性っていうものに注目をしましたが、こちらでは一転して描かれる方の肉体に注目をいたします。横尾さんと直接の交流があった女性ボディービルダーの先駆け的存在、リサ・ライオンっていう方がいらっしゃるんですが、この作品はそのリサ・ライオンの姿を描いた作品です。いろいろな角度から捉えられたそのリサ・ライオンの身体っていうものが描かれています。上からによって出てる、上下が逆になってるので分かりにくいかもしれませんが、1つ2つそれから3つですね、こうやってるんです。それからもう一つ、手を挙げているリサの姿っていうのが力強く描かれています。でその鍛え上げられた肉体の美しさっていうものが、よく捉えられているんですが、この部屋には他にもリサ・ライオンを描いた作品があるので、それとね見比べていただくのも面白いんじゃないかなと思います。こちらの作品では、浮世絵に着想を得て、お風呂場の様子っていうのが描かれているんですけれども、それぞれの体の描き方一つ一つ違ってまして、これなんかは真っ黒に塗られて赤い縁取りがあったりとか、こっちはむしろ輪郭線がこうぼやかされてというか、まっすぐな線ではない線で描かれていたりとか、いろいろな描き方をしています。でこの作品でちょっと不思議なことがあるのは、ここにある数字は、描かれた日だと思うんですけれども、他にもいっぱい数字がありまして、どうもね語呂合わせなので読めるみたいです。268、答えは言わない方がいいんでしょうかな。はい、考えてみていただければと思います。こちらも大きな作品ですけれども、十字架の大きな十字架が見えますでしょうか。卓形像ですね、貼り付けになったキリストというものと、それからここに横尾さんと直接交流のあった方の一人で三島由紀夫の顔がここに現れています。ここのフロアでは肉体美だけではなくて、肉体があるからこその痛みとか苦しみっていうものにも思いを馳せていただければありがたいかなというふうに思います。で、一つ下の2階でもこういった鏡をですね貼り付けた作品があったのを覚えていらっしゃるかもしれませんが、そちらと同じ、その作品と同じパリ・ビエンナーレに出品された作品です。こちらの作品のタイトルはバリ島奇譚という、そこにバーリって書いてますが、インドネシアのバリ島の奇譚ですから、奇妙なお話、不思議なお話っていうようなタイトルがついていますが、どんな場面かなと思って見てみますと、ネクタイを締めて、スーツ姿の男性が大きな、自分よりもちょっと大きいぐらいのロブスターと格闘している。格闘してもほとんど首をちょん切られそうになってますけれども、そういった作品になっています。急に盆栽がポンって描かれているのが何とも不思議です。最後4階にやってまいりました。こちらでは真っ黒い壁に真っ黒い作品を展示するという黒い空間になっています。
人っ子一人いないこの黒い Y 字路のシリーズ、空も家も道もこう黒く溶け合っていくようなそういった表現になっているわけですが、ここでは、横尾さんの言葉を借りるならば、見えないものを見えるようにするのが絵だとしたら、こういったの黒い Y 字路っていうのは見えるものを見えないようにするっていうような試みだっていうことをおっしゃっていて、それならばということで、ちょっと皆さんも目を凝らして見ていただかないとちょっと見えづらいぐらいの照明の当て方なんですけれども、ゆっくりとですね、見えにくい部分も含めて見ていただければ嬉しいなと思います。こちらの部屋には8点の黒い Y 字路が並んでいます。一っ子一人描かれていないその Y 字路に囲まれた静かな空間、ここにある唯一の肉体といえば、この作品をご覧になっているあなた自身ではないでしょうか。これまで展覧会を巡りながら、横尾さんの作品を見ながら獲得してきた肉体への意識っていうのは、ここで初めて鑑賞者自身に向かうのかもしれません。それでは。